どうも、菊之進です。今日は、なぜか憎めない人の特徴、許され愛される人の秘密というテーマでお話しします。突然ですが、あなたの周りにこんな人いませんか？仕事はできないのに上司から気に入られている。失敗しても笑って許してもらえている。周りに迷惑をかけてもおとがめなし。本来ならマイナス評価になってもおかしくないのに許されてしまう人には一体どんな秘密があるのでしょうか。ズバリ愛嬌です。愛嬌とは親しみやすさ、可愛らしさを指します。その人に何かしらの愛されポイントがあるからみんな憎めないんです。ということで今回はその具体的な愛されポイントとは何か、これがあるから愛されるという要素を4つご紹介します。また動画の後半では誰でも簡単に憎めない人になれる心理術を1つお届けします。それではどうぞ。なぜか憎めない人の特徴4選、最初の1つ目がこちら。ギャップがある。憎めない人の多くはマイナス評価を覆す裏の魅力を持っています。例えばこんな人、いつも口うるさいけどいざという時優しくて頼りになる先輩や上司、不器用で失敗ばかりだけど人一倍懸命に努力する後輩、働かないけどみんなに優しくフレンドリーでムードメーカー的なおじさん社員。いかがでしょうか？愛嬌がありませんか？もともとネガティブな印象を抱いていた人が後にプラスの側面を見せることで好感度が一気に上がります。心理学ではこの現象をギャップ効果と呼びます。ギャップ効果は今あなたの持っているスマホでも確認できます。試しに昼間にスマホのライトをオンにしてあたりを照らしてみてください。スマホの光は見えにくいはずです。一方で深夜にライトをつけるとその光はとてもよく見えます。昼間と同じなのに輝いて見えますよね。これと同じことが人にも起こるわけです。もともとプラスイメージの人がプラスの側面を見せても小さな変化にしか見えませんが、マイナスイメージだった人がプラスの側面を見せるとそれはとても輝いて見えるんです。ドラゴンボールで人気のキャラクターベジータ、彼もそうですよね。もともと残忍でとんでもない悪党だった彼を多くの人が愛してやまないのはマイナスを覆すプラスのギャップがあるからです。不器用だけど時折見せる優しさや家族思いなところに心惹かれるわけです。じゃあ最初からいいイメージの人はどうするんですか？ギャップを作り出すのが難しいので、あとは落ちるしかないってことですよね。ということですけども、悲観的にならなくても大丈夫です。第一印象がいい人はこれからお話しする2番、3番、4番のお話が参考になると思います。ギャップがなくても周りから許され愛される人になるヒントをお届けしますね。続いて憎めない人の特徴の2つ目です。お助け上手。あなたは自分に対して協力的な人を無限にできますか？おそらくできないと思います。その人が何かやらかしても多めに見てしまうのではないでしょうか。この人なんだか憎めないなと思う人は、あなたが困っている時どうしたんですかと心配してくれたり、あなたが助けを欲している時、あ、僕手伝いますよと歩み寄ってくれる人です。嫌な顔一つせず、特に見返りを求めるわけでもない、ただあなたの力になりたいという無垢な姿に心打たれるんです。そういう人に出会った時、この人いい人だな、自分も何かお返しをしたいなという気持ちになると思います。この気持ちを心理学用語で好意の偏方性と呼びます。相手から受けた好意に対して同様の好意で返したいと思うのは人間にとってごく自然の摂理です。ということで、お助け上手な人にはどことなく可愛げがあって憎めない、冷たい対応を取ろうと思えないんです。続いて憎めない人の特徴の3つ目です。教えを請う達人。最近の僕の動画でもよくお話ししていると思うんですけども、人は頼られると嬉しい生き物です。結婚相談所のオーネットが行った調査では、男女ともに7割以上の方が頼られると嬉しいと答えています。一体どんな風に頼られると多くの人が嬉しいと思うのでしょうか。
トップ3をご紹介します。第3位、仕事に関する質問お願い事。第2位、生活全般に関する相談かっこ軽い内容。第1位、自分の得意分野に関する相談お願い事。質問に相談にお願い、これ全部相手に教えを請う行いですよね。〇〇さんってほにゃららが得意ですよね。実はこれで悩んでて、よければ教えてもらえませんか。こんな風に頼ることで多くの人が嬉しいなと感じます。僕自身もそうお願いされると弱いですね。その人を助けたくなります。人は自分のことを尊敬の念で頼ってくれるような人をないがしろにできません。その人を温かい目で見守り、何か失敗したとしても許してあげたくなるんです。そういうわけで、教えを請うのが上手な人は憎めないとなるんです。これは余談ですが、愛嬌という漢字は敬う方の愛嬌とも書くんですが、嬌の字には他人を尊敬する、物事をおろそかにしないという意味があります。つまり、教えてもらったことを即座に実行し、感謝を伝えるような人は教えを請うのが上手い人であり、愛嬌があって愛されるんですね。続いて、憎めない人の特徴の4つ目です。オープンマインド。なぜか憎めない人って、計算っぽさや裏表もなく、正直で素直な性格をしていると思いませんか。このように自分をさらけ出し、多くを受け入れる心をオープンマインドと言います。実はオープンマインドの人には3つのメリットがあります。メリット1、素直さや誠実さが伝わって、それが信頼につながる。メリット2、無理や虚勢を張らずにありのままを見せる姿に多くの人が心を開く。メリット3、人の意見を尊重し受け入れる姿勢が人間関係を良好にする。一言で言うと、オープンマインドの人って可愛げがあるんです。どこか抜けていても、それを見栄やプライドで隠そうとしない、変に飾ろうとしないところに、人間らしくていいじゃないかという魅力を感じるんです。そういう人って、欠点がむしろチャームポイントに変化して人から愛されます。またミスしたの？もうしょうがないなという感じに、なぜか許してしまいたくなるんです。世話を焼きたくなってしまうんです。そんなわけで、オープンマインドの人もなぜか憎めないなという感覚になります。それでは次のテーマに移りますね。誰でも簡単に憎めない人になる心理テク。どんな人でもこれを言われると優しくなっちゃうという魔法のような言葉があります。その言葉を言われると、人はその人を憎めなくなります。ズバリ言いますね。〇〇さんっていつも親切で優しいですよね。ありがとうございます。これだけです。許されたい人、愛されたい人に向けて、時折この言葉をかけてみましょう。そうすると、いつの間にかあなたはその人にとって憎めない人になるんです。実際に自分がそんな風に言われた時をイメージしてみてください。つい何でもしてあげたくなってしまいませんか。なぜそう思ってしまうのかというと、人には期待されるとその通りに振る舞おうとする心理があるからです。これを心理学でピグマリオン効果と言います。優しい人という期待をかけられた人間は、無意識のうちにその通りに振る舞おうとしてしまうんです。それに相まって、先ほどもお伝えしましたが、人は自分のことを高く評価してくれる人をないがしろにできません。大切な存在として扱おうとします。なので、優しくしてほしいなと思う人に、ぜひ一度試してみてください。きっと効果があると思います。最後、まとめです。なぜか憎めない人の特徴は次の4点でした。1、ギャップがある。2、お助け上手。3、教えを請う達人。4、オープンマインド。今すぐできる憎めない人になる心理テクは、〇〇さんって優しいですね、です。これで簡単に愛嬌のある人、憎めない人になることができます。本日もご視聴いただきありがとうございました。応援していますね。それではまた次の動画でお会いしましょう。